はい、どうも、ケです。今回ね、まあ、ちょっとこの車内撮ってるのは外が爆風なんで声が入らないんですよ、外では。ほんで、まあ、ちょっと秋になって涼しくなって寒くなって、まあ、だいぶ寒くなったんですよね。ほんで爆風の中、お茶屋パターンのシーバスを狙いにまたやってきました。まあ、この間ね、チャマさんと行った時の、まあ、後日ですねに、まあ、ちょっとランカー釣りたくてランカーを狙いにやってきたんで、まあ、ちょっとね、お茶屋の数がまだ今年は少なくて、お茶屋というよりお茶鮎って結構ね、僕の中でイメージあるのは、産卵を終えた後の、瀕死の鮎が、流れに流されて、バーっと下流にね、落ちてくる。ほんで、それをシーバスが食いまくってるっていうのが、まあ、僕の中でのお茶鮎パターンのイメージなんですけど、今年はね、まあ、鮎の産卵も少し遅れてるんかな。で、卵持ってる鮎がまだ多いんで、割と元気な鮎が多いんですよね。ほんで、まあ、その鮎ですけど、まあ、結構落ちてきてるのは落ちてきてるんで、この間もね、チャマさんとそのジェイと行った時も結構足元でアユの姿を確認できたんで、まあ、落ち合いパターンは一応始まってるので、まあ、そういうね、でかいシーバス、落ち合いを狙って食ってるでかいシーバスを、釣りたいなと思います。ではね、やっていきます。足元で当たった。もう一回食い直せへんかな。ないか。あ、軽く投げたらバックラッシャクタ。でかいで、でかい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 。足抜けへん。なんか巻かれた。マジ？
れまして1匹目ブリブリだけどちっちゃい。ありがとう。飛行姿勢の安定する身辺でいきます。これ板尾に貼ってるんで細身でめっちゃ飛びます。ただ濁ってる時はミノみたいにねちょっとウォーブリングしたりとかそういう方が釣れる気がしますね。身辺よりも身辺ちょっとねなんか静かすぎてって言ってたら食ったわ。いきなり来たわ。ちょっとでかいかなこれは。もうちょっとマシ。こっから思いっきり浮かさんとブレイクがあるんで。よっしゃ。オッケー。ダブルヒットですね。ダブルヒットですね。よっしゃ。オッケー。2本目。新編に変えて新編あかんかなとか言ってたら釣れました。65ぐらいかなブリブリ。よっしゃありがとう。ドル飛ばさまなくった。おっしゃ、来た。連発や。もしかしたらミノーに擦れてるんかもしれへんな。みんなミノー投げてるんで。浮いてけへんな、これ。でかいんか？浮いてけへん。全然浮いてけへん。でっか。でかいわ、これ。これでかい。
これでなんか余裕でなんかでっか、外します。見て、アユ吐き出した。お茶アユめっちゃでかい。やっぱ、うわ、内臓がやばい。口の中からこんな鮎がどっさり出てる。やば、強引に上げて正解。これはやばいわ。でかすぎる。よっしゃ、でっか、えぐい。はい、でっか。いや、やばすぎでしょ。これね、アユ20センチ超えてますね。こんなアユを食ってる。やっぱお茶屋は始まってますね。でもこれ小持ちのアユですね。メスで小持ちのアユです。いや、やばすぎましたね。とりあえずドロドロ、体中ドロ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 やし、なんかシーバスが吐き出したゲロみたいなのが体中に飛び散ってるけど、とりあえず OK です。